今度はもっと大きな声でお姉さんに続いて大ちゃんをじゃあ呼んでみてください。さっきよりも大きな声でお願いしますよ。準備はいいかな。いくよ、せーの。はい、それではもう一回、せーの。じゃあもう一回いくよ、せーの。じゃあそういうですよね。大ちゃんもみんなに会えて本当喜んでくれてるみたいです。それでは続いてどっこんちょこりんを開幕しますよ。大ちゃんとニンニクがかけっこで勝負するよ。さてどっちが勝つのかな。勝った方に金メダルが授与されます。みんなもさっきと同じように応援してあげてくださいね。それじゃあかけっこのスタートするよ。位置についてよーいドーン。すごい、大ちゃん見事に優勝したね。みんなが応援してくれたおかげだよね。優勝して金メダルもゲット。大ちゃんにかけないようにこれからも頑張ってください。